もしあなたが今行っているその労働が一生終わらないとしたら、遡ることおよそ62年前の1961年、チリ共和国マウレ州、州の中心部から離れたパラルという町に大きな農業施設が完成しました。その名もコロニア・ディグニだ。コロニアの人たちは本当によく働くな。パラルの人々は微笑ましそうにその施設の噂話をしています。大人も子供も助け合い、一丸となって農業に勤しむコロニアの住人たち。ドイツからの移民が作り上げたこの施設の秩序正しい雰囲気を町の人たちは好意的な目で眺めていたんです。しかしパラルの人々が知っているのはコロニアのほんの一面に過ぎませんでした。実はこの施設の中では365日休みもなく強制労働が行われていたんです。朗らかな農業施設を装った強制労働施設、コロニア・ディグニダ。施設の中で人々は一体どのような生活を送っていたのか。一人の男が支配するその施設の実態は、戦争が生んだ悪しき思想の模倣だったんです。オソス、やるか超やるか、ケンちゃんです。ちょっと誰が今流行りのブルージャイアントよ。闇闇かです。本日ご紹介するのは、かつてチリ共和国に存在していたコロニア・ディグニダという施設について。この施設は町の人々から雰囲気がいい施設と評判だったんですけど、実態は劣悪な強制労働施設だったんです。強制労働施設って聞くだけでとっても恐ろしいんだけど、どんな働き方させられてたの？中の人たちの生活の悲惨さっていうのは、創始者であるね、男の素性を知れば、よりリアルに想像できるんです。何を隠そう、この施設の闇が暴かれたのは、創始者の男が起訴された場面からだったんです。晴天の霹靂。遡ることおよそ26年前の1997年5月20日、チリ共和国マウレ州、自然あふれるのどかな町パラルに一つのニュースが駆け巡りました。おい、聞いたか？シェーファーさんが起訴されたらしいぞ。シェーファーさんが何かの間違いじゃないのか。皆一様に驚きの声を上げる町の人々。彼らが噂しているのはドイツからの移民パウル・シェーファーのこと。シェーファーは移住後40年近くこの町に住み、勤勉な元軍人と現地人たちから慕われていた人物でした。彼が荒野を開墾して作った大型農業施設コロニア・ディグニダは非常に評価が高く、町の人々から理想郷と呼ばれるほど。そんなシェーファーが起訴されてしまった一大ニュースに、パラルの人たちはその目を疑わずにはいられなかったんです。めちゃくちゃ人望ありそうな人じゃない？でも起訴されたこともその施設がなんか関係してるわけ？そうなんです。まあとなればね、コロニアって施設一体どんなやべえ施設だったのか、めちゃくちゃ実態気になりません？この間コロニアの中を見学させてもらったんだけど、本当にすごかったよ。みんなで協力し合っててさ、小さな子供も自分から農作業を手伝ってるんだろ。本当に感心させられるよな。パラルの町の人々は日々そうやってコロニアの噂話に花を咲かせていました。施設を訪れる人々が目にするのは、大人も子供も協力し合い、皆一丸となって農作業に勤しむ住人たちの姿。バイエルンの農民服を身にまとい、ドイツの民謡を歌いながら桑を振るその様子は、多くの人から微笑ましく見られていたんです。そしてコロニアの洗練された雰囲気をさらに引き立てるのは、時折聞こえてくる少年コーラス隊の歌声。創始者シェーファーはチリの要人たちとも頻繁に交流しており、彼らを施設に招いてはコーラス隊を余興にしたパーティーを開催していました。パーティーには町の人々が招待されることもあり、近隣住民も優雅なそのひとときをたびたび楽しんでいたんです。めちゃくちゃ平和な施設じゃない？犯罪とは全く無縁じゃない？表向きはね、そう見えるんですよ。その日、シェーファーの元へ集まったコーラス隊の少年たちは不思議そうな表情で彼に尋ねます。今日はどなたが来られるんですか？するとシェーファーは目を細めて笑い、こう答えました。今日は偉大な政治家さんが来るんだよ。よくもてなすように。しかし、その数時間後、コロニアにやってきたのは政治家などではありませんでした。シェーファーさん、あなたは起訴されました。署までご同行願います。そう言ってコロニアからシェーファーを連れ出した警察官。そして彼がこの時かけられていた容疑は、少年26人への性的暴行でした。はあってどういうことよ？少年26人ってコーラス隊の子供たちってこと？コーラス隊っていうか、施設に暮らすこのほぼ全員なんです。最初に言った通り、シェーファーの素性を知るとね、納得のいく部分も出てくるんです。というわけで彼は一体何者なのか、その本質に迫るため、彼の生い立ちを見ていきましょう。シェーファーの素顔。
1921年12月4日、シェーファーはドイツノルトライン・ベストファーレン州の都市ボンで生を受けます。当時のドイツは第一次世界大戦の敗戦を受け、混乱の真っ只中。そんな中でもこの国の子供たちは決して未来を悲観してはいませんでした。強い子供たちが育つように幼少期から徹底した教育を行う団体が存在していたからなんです。敬礼。指導者の号令に合わせ、シェーファーを含む子供たちは一糸乱れぬ動きで敬礼します。君たちは輝かしい未来を築く者たちである。そう、我々の偉大な指導者ヒトラーの名のもとに。高らかに叫ばれた指導者のその言葉に得意げな笑みを浮かべるシェーファー。このようにしながら青少年期をヒトラーユーゲントで過ごしたシェーファーはアドルフ・ヒトラーを崇拝する兵士へと成長していくんです。シェーファーってナチス出身者だったの？そうなんです。なので彼は子供の頃からナチスの教育をたくさん受けてたんです。というわけで本日のメトラーキーワード、ヒトラーユーゲントについて。ヒトラーユーゲントとは1926年に設立されたナチス党による青少年強化組織。後に10歳から18歳の全ての青少年の加入が法律で義務付けられています。設立当初、ヒトラーユーゲントの主目的はキャンプやハイキングなどのレクリエーションでした。しかし、時間が経つにつれてナチスの掲げる理想の兵士になるための訓練の場と変化していったんです。兵士の訓練の場と化したヒトラーユーゲントでは武器の訓練、基本的な戦術の学習のほか、共同生活を通じてナチスの理念や共同体精神を叩き込む活動が行われていました。幼少期から刷り込みが行われ、子供たちの多くがナチスの理想のために犠牲を惜しまない精神を持つようになっていったんです。ヒトラーユーゲントの教育を受けながら大人になったシェーファーは第二次世界大戦では空軍の衛生兵として従軍。終戦後は西ドイツに戻り孤児院を設立しました。シェーファーのその振る舞いは一見して慈善活動のようにも映るんですが、実はこの孤児院設立も彼のどす黒い思惑をはらんだものだったんです。孤児院の中庭で楽しそうに遊ぶ子供たちを笑みを浮かべながら眺めていたシェーファー。次の瞬間、彼は遊んでいる子供のうちの一人の少年に声をかけます。ほら、こっちへおいで。シェーファーに従い、彼のそばへ歩み寄る少年。しかし、少年の表情は明らかにこわばっていました。今夜は私の部屋に来なさい。少年を膝の上に乗せると、どこか不気味な声色で囁きかけたシェーファー。少年の顔は一気に青ざめ、その手はガタガタと震えていました。彼は呼び出された子供たちが夜ごとおぞましい目に遭わされることを身をもって知っていたからです。そんな日々を繰り返す中、シェーファーは当時も少年に対する性的暴行で起訴されていました。しかし、事情聴取を受けるその直前に孤児院を捨て逃亡。捜査の手から逃れるため、チリに亡命したシェーファーは自分のためだけの理想郷としてコロニアを設立したんです。いいよ、もうほんと表向きだけね。表向きはいい施設作った人格者みたいな人だけどね、彼の犯罪者じゃない。そうなんです。チリの人がね、彼のヤバさに気づいてなかったんです。そしてそんな激ヤバな男が作った施設もまたね、激ヤバに決まっとろうがっていうね、そういう話でございます。コロニアの真実。住人たちが助け合いながら暮らす秩序あるその雰囲気から町の人々の信頼を得ていたコロニア。しかし内部の実態はそうした外側の評判とは真逆と呼べるものでした。ほら、早く起きろ、殴られたいのか。早朝、コロニア内部に響くのは目覚ましにしては物騒すぎる兵士の怒号。その声に応じ、それぞれの部屋からはだるそうに体を引きずる住人たちが姿を現します。彼らは朝早いためまだ寝ぼけているなどということはありません。住人たちは満足に疲れが取れる睡眠時間も与えられないまま毎日仕事へ向かわされるんです。そんないつもの朝の光景の中、この日は一人寝床から起き上がれずにいる女性がいました。額に汗を浮かべ苦しそうにうめき声を上げる女性。兵士は女性へ素早く歩み寄ると彼女を思い切り蹴り上げました。そして吐き捨てるようにしてこう言ったんです。この役立たずが、お前は人体実験液だ。そのまま女性は兵士に引きずられていくんですが、周囲の人たちは皆見て見ぬふり、かばう素振りを見せれば自分たちもとばっちりを受けかねないからです。引きずられていった女性のように処罰の対象とみなされた者は暴行や電気ショックなどの拷問のほか、投薬による人体実験まで受けさせられることもありました。ナチスの精神を叩き込まれたシェーファーがトップを務めるコロニアはそのままナチスの強制収容所を模倣したような施設だったんです。人体実験ってなんで農業施設でそんなことする必要があんの？そんなの建前なんですよ。もうシェーファーがね、ナチスの教えを実践してね、悦に浸るためのね、とんでもねえ施設なんです。ここはシェーファーのために生き、シェーファーのために働くことを強制されるコロニアの住人たち。それは子供も例外ではありません。その日、コロニア内部の学校へ姿を現したのは一人の兵士。兵士の男は訳も分からずに見つめる子供たちへ向かい高らかに言い放ちます。君たちはこれからシェーファー様のために無償で働くのだ。光栄に思いなさい。今後生涯の全てを労働に費やさねばならないことを告げられた子供たち。教室に集まっていた彼らの年齢はなんとわずか6歳。
小さな子供も自分から農作業を手伝ってるんだろ。本当に感心させられるよな。パラルの町の人々がそう噂する子供たちの姿は、幼くして労働を強制される奴隷のような体制が作り出したものでした。ただ、十分な教育も受けられず、日々労働を強いられるその暮らしに子供たちが疑問を抱くことはありません。それは、コロニアで生まれた子供は生後すぐに家族から引き離され、親子で過ごすことを一切許されないから。親から物事を学べないその環境で育った子供たちにとっては、ナチズムに染まった教師や兵士の言うことこそが常識なんです。こんな環境で育った子供たちがね、まともに成長できるか不安でしかないわよ。お察しの通りなんです。コロニアでね、育った子供たちっていうのは、結構ね、なんて言うんでしょうね、もう無感情な傾向のね、子が多かったと言われてるんです。そうやって子供たちを強制的に働かせる一方、シェーファーはいつもお気に入りの少年を何人か自身の付き人にしていました。そんな彼らが恐怖に身を固めるのが、シェーファーが次の発言をした時。ああ、肩が凝った。これはマッサージが必要だな。その言葉を聞いた少年たちは笑顔を崩さずシェーファーの周りに待機しているんですが、その身が震えるのを隠しきれずにいました。お前、私の部屋に来なさい。シェーファーは一人の少年を指名すると、彼を連れて自室へ入っていきます。少年を性的対象としていたシェーファーは、このように複数の少年を代わる代わる自室へ連れ込んでは日々性的暴行を加えていたんです。ただし子供たちはそうやって繰り返されるシェーファーの性的暴行を怯えながらも積極的に受けたがりました。シェーファーに媚びを売って気に入られれば特権階級として扱われ、その他の拷問を受けずに済むからです。シェーファー40年チリで暮らしたって言ってなかった？誰にも訴えられなかったのシェーファー。なんとですね、コロニアから抜け出してね、シェーファーを訴えようと告発した人はいたんですけど、誰にも聞き入れてもらえなかったんです。嘘じゃない。パウル・シェーファーはとんでもない男なんだ。1966年、チリ共和国の裁判所には、シェーファーの非道な行いを必死に訴える一人の男の姿があった。コロニアの兵士たちにとって住人を殴る蹴るは当たり前。妙な薬物を注射する人体実験にかけられた奴もいる。男の言葉は全て嘘偽りない真実だったが、裁判長は眉一つ動かそうとしない。そして裁判長は男に向かい、ただ淡々とこう言った。君の証言には信憑性が全くない。裁判長のその態度は、男の訴えをそもそも聞く気すらないようなものだった。しかし決して聞き入られないと分かっていても、男は必死に食い下がるしかなかった。お願いだ。コロニアを調査してくれ。男のようにコロニアから脱出を図った者が連れ戻されれば、待っているのは連日の拷問。男は過去に2度その経験を経ていた。もうあんな辛い思いはごめんなんだ。お願いだから俺の話を信じてくれ。どうにか告訴に取り付ければ自分は救われる。男はその一心だったが、この後裁判長はその男の言葉どころか、存在すら無視することを意味する一言を発した。西ドイツへの強制送還を命ずる。何よそれ。コロニア悪く言う人チリにも住まわせないって言ってんの？裁判所まで敵じゃないの？実はね、この裁判所の判断っていうのは、当時のチリのね、社会状況に大きく影響されていたんです。あの男は母親と一緒に強制送還しておきました。これで情報が漏れることはないでしょう。ある男に向かい当たり前のようにそう語りかけた裁判長。さらに裁判長は続けて次のような言葉を口にします。ところでこの間有罪にした政治犯なのですが、裁判長が最後まで言い終わる前に言葉を投げかけられた男は首を横に振ります。そして不敵な笑みを浮かべこう言ったんです。あいつにはうちの施設で相応の拷問を受けさせます。だからこれからも頼みますよ。この時裁判長と密会していたその男はそうシェーファーでした。裁判所がコロニア内部の不正をもみ消したのは、シェーファーが国家組織とつながっているため。当時のチリは軍が支配する軍事政権、武器の隠し場所、反軍事政権者の拷問施設としてコロニアは都合がよく、シェーファーと政府は協力関係にあったんです。開いた口が塞がらないってこのことじゃない。国がやってんならどうしようもないじゃない。ですがね、ついにシェーファーに年貢の納め時がやってくるんです。1997年、長きにわたってひた隠しにされてきたシェーファーの罪はついに明るみになり、彼は少年26人への性的暴行の罪で起訴されることになります。そう、この一件はかねてからシェーファーを守ってきたチリの軍事政権が崩壊したその直後のことでした。シェーファーはここからアルゼンチンへと逃亡を図るんですが、2005年にはその身柄を確保され、チリへ引き渡されることに。この時シェーファーは懲役20年の刑を下されるも、服役からわずか5年後の2010年4月24日、88歳にして獄中死。罪にまみれたその生涯に幕を下ろすことになるんです。ちなみにシェーファーが去った後、コロニアはその名をビジャ・バビエラに改名。ドイツをテーマにした観光施設へと形を変えています。こうしてコロニアの人々が過ごした辛い日々はもはや過去のものとして清算されることになったんです。しかしコロニアの被害者には未だに行方不明者が後を絶たず、残された家族たちの戦いは今もなお続いているんです。いち早く真相が究明され、行方不明者が家族の元へ帰れる日が来ること、そして新しく生まれ変わったその施設が本当の意味で街を活気づ
けるシンボルであり続けることを切に願います。